ないって言ってました。アウトレット郊外の黄昏、家族連れ一息でシャツに聖者の肖像にじんで、車のケインロープを買った伏し目がちな青年、自宅のカモイにぶら下げて首をくくる予定。地方都市と呼ぶのもはばかられるような街で、地元の友人と未だつるんでたまには飲んで、息苦しさを感じながらも幸福だと嘘吹いて、青い青空が青すぎてもはや黒で、タクシードライバー施錠を憂いてため息で曇る生活に流行か、飲みすぎて砕まいて突っ走るようの線、政治犯でも何でもいいから話をして、途方もない真っ黒が喉に突っかえて、吐き出したくないもの吐き出してしまいそうなんだ。立ち尽くす妊婦がいたので、腹は立ったが結局何にも言えなくて、サラリーマンが性的盗作をスマホの画面で撒き散らして、世界の気まずさがこの車両に強固して、遠い国の爆破テロ及び犯行声明、僕が聞いたのはタクシーのラジオ AM、 窓から六本木の高層ビルがいけすかね、物質主義が貫通してる東京のくさびとして、タクシードライバートランクを開けてくれ、僕らの荷物多すぎて歩けない、流れる都市と景色があまりにもきらびやかで、相対的に僕らの幸福は萎縮して、汗かいて一粒の喜びに明け暮れて、そのくせ帰りの道筋だって人任せ、紛争ネットに流れた死体の JPEG、 痛みを無視できるなら人は悪魔にだってなれる、排他主義反対と阻害する人間がいて、暴力反対という暴力には無自覚な奴がいて、不良になるためにはまずいい人間にならなければ、家出するためにはまず家に住まなければ、運転手さんあなたは出会った中で一番の思想家、生活に根ざした哲学で失踪する思想家、タクシードライバー窓ガラスを開けてくれ、淀んだ空気明け放って夏の風、将来も未来も視界不良の道半ばで、けど不安に人生を明け渡せるわけはねえ、この長いトンネルは一体いつ抜けるんですかね、どうぞ行けるところまで行ってくれて構わねえ、夜の向こうへ連れてって、タクシードライバー夜の向こうへ連れてって、裸ですよね。